遥か彼方より来たりし我は、山河をしとねに四季で装う。よりどころとなる花園探し、銀舎の月光共に漂う。歩みを止めよ、風と聖戦がささやいた。休みましょう。あなたは旅路に疲れている。たゆたいましょう。あなたに落花を飾ってあげる。朝は渓流に接近を奏で、夜は夢路に下垂を聞く。少年の涙がさざ波となり、星のもといかなる声より甘美に響く。彼は過去と未来を満載の果敢に織り、我はその褒章に夢の境界を溶かす。見よ、その目から溢れ出る愛を答えよう。夢の覚めぬ間に、猫と蛍が我をせかすも、人の調べを介さぬ我がいかにそれと調和できよう。渓流と無双が海へと流れ、象徴が水面をつく主湯に聖画のもと、少年の髪筋は白くなる。我は早漏としつつも人の一切を学び、脆い雲をつなげ柔らかな詩にした。種は土に憧れ、木には太陽を追いかける。かつての曖昧だった調べが心に流れる。聞けばそれはずっとあなたの名を呼んでいたのだ。我が夢をあなたに。あなたの夜が聖戦のように甘美であるように、我が心をあなたに。この遅れてきた約束をどうか受け取って。